いや、ただね、やっぱり生きている駅とそうでない駅っていうのはやっぱり違いますね。それでも建物もね、あの人間の手がきちんと入ってメンテナンスをされればですね、そう簡単に自然には帰らないなと私は思いました。ご搭乗ありがとうございます。この中尾ほっぺしかり、上尾ほっぺしかりですね。ベルト着用サインペットの中央、並びにお座りの間は常にシートベルトをお締めください。 Please keep your seatbelt fastened whenever you are seated. 外す場合は金具の片方を持ち上げてください。 To unfasten and raise the flag。そしたら次こそポッペかな。次こそポッペかな。今日はね、本当暖かいね。ジャンパー着なくてもいいもんね。着なくても全然寒くないもん。ポッペは16キロ遠いな。まだまだポッペかかるな。そしてここまで行けるんだって感じですね。しかもこのファンカーゴはまた異常に遅いですね。うん、どっかのね、なんか免許取り立てっぽい姉ちゃんが運転してる。横っぺ町に入りましたが、それにしてもまあ駅を撮影しながらこの進んでいる車に2回も追いつかれるってのはすごい話だなと思いますけどね。それにしてもね、気温すごいね、18度なんて、あったかいわ。右はね、なんか滝が流れ込んだりしてて、本当にね、堤防もないしね、あの大自然が残ってるなっていう感じですね。非常に遅いんですけど、ただまあ行かせる気配もないですね。道が曲がってて、次のストレートもそんなにこれ長くないもんな。長くない上に結構ね、半分ぐらい坂になってるから、これは無理だな。次のこれ曲がった後はね、行ける。多分追い越し禁止も解除になる。ちょうどいいね。ストレートも長かったし、しかし何回俺に抜かれる気がするんだ、あの車と思ってしまいますね。でこの辺はやっぱり、ね、林業が盛んなのか、こういう木工場みたいなやつがありますね。奥ほっぺまでは11キロ、まあ、この調子で行けばすぐね、奥ほっぺに着くと思いますよ。今のところが駅前なんですけど、駅舎は跡形も残っていませんので、
パスです。有限会社北斗水産、こんな山奥に水産加工場あるのか、にわかには信じがたいな。すごいな、この廃屋。一見なんかね、元気の良さそうなっていうか、生きてそうな家に見えても廃屋っていうのが多いですね。廃屋率高いですね、この辺は。これ左も廃屋ですね。市街まであと9キロになりました。相変わらず道は単調とでもないかな、それなりに曲がりがあるから単調ではないんですけれども、まあ、あんまり風景的に突起する気ものはないなっていう感じですね。沿って道路もまあ曲がって進んでいると。二宝橋、二宝駅っていうのもね、あったことはあったと思うんですけど、確か二宝駅も跡形もなく自然に帰ってる駅なんでよりません。もうコッペ目指してもう進んでいきます。名寄本線の跡地らしくものはなんか左に並行してますからね。線路通してもね、確かに誰も乗らないだろうなっていう感じはしますね。旭川名寄間結んでる快速名寄ですら通して乗る人10人ぐらいしかいないもんね。それは名寄本線も廃止になるわ。道がまっすぐになりましたし、あと周りの山の高さもですね、だいぶ低くなってきましたね。もうすぐね、オホーツク海に出れそうな、そんな気配が漂ってきました。牧場もですね、山の方は廃屋ばっかりだったんですけれども、この辺はなんか近代的な設備を持った牧場が多いですね。サイロも金属製で、牛舎も金属製っていう。この右の牛舎は木造ですけど、廃屋にはなってないですよね。この辺まで来るとなんか豊かな酪農村っていう感じがします。左の建物も新しくないのかもしれないけど、シャレオツです。なんか元気な農村になってきました。明るい農村になってきました。昔懐かしい公衆電話もあります。そして道の駅を追って2キロ、ノースなんとかファームとかね、
名前からしても洒落つ感が溢れてますよね。明るい酪農村、それがこの地域の特徴でしょうか。で、目の前にはあの家が見えてきて、まあ、いよいよね、おこっぺの、市街地に入ってきた、そういう感じがしますね。で、道の駅おこっぺ、1km 先ですけど、この道の駅おこっぺが確か旧おこっぺ駅じゃなかったっけ。確かそうだったと思います。そしてこれは多分ね、五泉郷ですね。名寄本線の五泉郷、天北五泉郷というのを越えまして、右距離500、道の駅あり、そしてのメインストリートに入ってきたというわけでございます。そして目の前のあの赤信号ですね、あれを右に曲がると道の駅おこっぺ、名寄本線のおこっぺ駅でございます。今のところ右でもよかった、この交差点わざわざ待つ必要なかったんですが、でもまあここが駅前だからね。はい、それでは右折して、道の駅の方入っていきましょう。ここが道の駅おこっぺ、車両も留置されておりまして、道の駅おこっぺでも駅舎はですね、完全に道の駅としてフルリニューアルされていますけれども、そこそこなんかね、遺構は残されてそうな気がするんで、とりあえずこの道の駅の駐車場の方ですね、入っていきましょう。ここって郵便局が左にあります。道の駅の駐車場はそこそこやっぱり混雑していますかね。それでは車止めて、現地調査していきましょう。